好きなピザの具は、なんてったってチーズ。クアトロフォルマッジとか美味しいですよね。どうもこんにちは、ルンです。今回は北朝鮮の女性についてお送りいたします。他にもどんなことがあるのか、あなたもぜひコメント欄に書いてみてください。では偵察開始。ね、た、ざ、ん、ま、い、ネタ三昧。視聴禁止。北朝鮮では他国からのメディアが禁止されています。国外のテレビ番組やラジオはもちろん、映画も見ることはできません。特に恋愛に関する映画や書籍、音楽なんかは国内外問わずタブー。豪華客船が海に沈む際に育まれた男女の恋なんざ完全に論外です。これは思春期の少年少女がロマンティックな恋愛を知ることなく育つということ。このように恋愛すら存在しなかったのですが、近年は少し違うようです。金正恩委員長は驚くことに、そう、驚くことにちょっとしたロマンチストだったご様子。彼は北朝鮮国民に対し韓国の恋愛映画を許可しました。しかしながら、そこにもいくつかのルールがあります。浮気や三角関係、そして年齢差のある恋愛映画はやっぱしダメなのです。様々な恋を経験したい女性にとっては辛いことこの上ありません。楽しむのは禁止。多くのリア充もといいカップルは、結婚式は当人たちが主役だと考えています。しかし北朝鮮では異なるようです。北朝鮮から亡命した女性曰く、ブーケ投げは行われません。花束は用意されるのですが、国家主席の銅像の前に置かれるのです。おまけに4月15日と2月16日は結婚式が禁止。これは歴代主席の誕生日にあたるため、結構おめでたい日だと思うんですがね。さて、結婚のお楽しみといえばハネムーン。新婚の二人がいろいろと燃え上がるひとときです。しかし北朝鮮の新婚はハネムーンに行けるほど裕福ではありません。また北朝鮮国民は国外へ出ることを禁止されています。したがって北朝鮮の結婚式では家族友人に祝福された後帰宅、そして翌日は普段通り仕事へ向かう、それだけなのです。使用禁止。この国では政府が決めた性別の役割が存在します。例えば男性は仕事に行き、女性は家にいて家事をすべきというもの。現在の日本ではまず通用しないルールでしょう。しかも夫が稼いでくる給与額はそう期待できるものではありません。何せ北朝鮮での平均年収は約10万円。したがって食べていくためには女性が何とかするしかありません。これが北朝鮮女性による闇市の進出につながります。現在北朝鮮家庭の7割が女性の闇市での収入で生活しているとのこと。彼女たちはきっと毎日クタクタに疲れていることでしょう。しかし北朝鮮では女性は男性に絶対服従。女性が闇市でお金を稼いでも、それを使うのは夫になるのです。乗るのは禁止。人生のある時点で大抵の人が自転車の乗り方を習います。ガソリンや渋滞の心配もないのに、北朝鮮の女性は話が別。1990年代、とある政府官僚の娘が自転車事故で命を落としました。これにより自転車が危険な乗り物であるとされ、女性の自転車の使用が違法になったのです。履くのは禁止。北朝鮮では着るものにも厳しいルールが存在します。特に女性に関しては、なんでやねんと言いたくなるルールがあるのです。それは女性のズボン禁止。レギンスもジャージも当然ダメ。法律を作った人曰く、ズボンは風紀の乱れを誘うからとのこと。その代わりスカート着用が絶対という、逆じゃね？
と言いたくなる規則です。街中には風紀委員が通りに立ち、ズボン姿の女性がいないか目を光らせており、違反した場合には罰金か何時間にも及ぶ労働が課せられます。寒い冬にズボンが履けないのはきっと女性を苦しめることでしょう。しかもスカートであれば何でも OK というわけではありません。露出度の高いミニスカートは厳重な取り締まりの対象となります。学校のドレスコード以上に厳しい現実がそこにはあるのです。反抗禁止。多くの国では決められた年齢に達すると徴兵を義務付けている国があります。それらの国の多くは男性のみですが、北朝鮮の場合男女両方です。2015年まで女性の徴兵は義務ではなく志望者のみでした。しかし人口の減少により女性の徴兵制度が義務化。17歳から20歳の間に軍に参加し、23歳までの徴兵を義務としています。とはいえ、亡命した女性によると軍隊ではしばしば女性への暴行が行われていたとのこと。多くの場合は上官クラスの男性軍人が下級クラスの女性に対して行うものでした。彼女曰く毎日誰かが暴行されていたのだとか。しかし男性に暴力を振るわれても女性は仕返しせずにおとなしくしているのです。ご視聴ありがとうございました。ご登録お願いします。